モンキーフリップサルチャンネルをご覧の皆さん、こんばんは。モンキーフリップの高田です。金曜日は私がお届けいたします。本日ご紹介するメガネはこちら、越前の国甚六作という日本製のメガネになります。はい、今回ご紹介する越前の国甚六作、品番は JN の044番になります。この越前の国甚六作なんですけれども、長谷川正幸さんという方が作られたメガネになりまして、甚六というのは長谷川さんのお父様のお名前を、から付けられているというフレームになります。でも日本製なので、やはり美しいツヤが出たり光沢が出たり、アセテートやセルロイドの美しさが最大限にこう引き出されているのが魅力なんですけれども、この甚六作形がとても良くて、全体的にバランスの取れているメガネが非常に多いなという印象です。テンプル、これはこのフレームに関してはかなり細いめですね。こういった感じなんですけれども、でこちらのフレームなんですが、お気づきの方も多いかと思うんですが、跳ね上げタイプになります。ご覧のように、クリアレンズを入れておいて、この跳ね上げの部分にはカラーレンズを入れてお使いになると非常に便利な一本です。はい、ということで今日ご紹介したのは越前の国甚六作JN044 番になります。改めて見てもこのカーキグリーンとブラウンのレンズのカラーリングが絶妙で、本当にいいメガネだなと思います。おすすめポイントはこの蝶つがいになってる部分ですね。大体のメガネってこう裏からこうネジで留めたりしてるんですけど、このメガネはこの部分を溶接でつけています。こういった細かい部分も、見えないところにこだわった部分ですね、もう福井のメガネの魅力なので、ぜひそういうところもこう楽しんでいただけるといいかなと思います。はい、はい、ということで、本日金曜日は私高田がお届けいたしました。最後までご視聴ありがとうございました。いいねボタンとチャンネル登録をお願いいたします。